行きましたかね。ちょっとね、テスト的な配信になるわけなんですけど、何かと言いますとですね、ちょっと変わったことがあるんじゃないかなと思いまして、テストをしようかなと思ってます。1時間ぐらいで終わろうかなと思いますけど、テストですね。それができているのかできてないのかわからないっていう。あ、今はまだ変わってないと思うけど、まあ、あとは視聴者の方と慣れ合いたいなっていう気持ちがあったので、まあ、なんかこう、なんでもいいですけど、リンクプレイ配信的な、リンクプレイじゃない、間違えましたね。ランクマッチ配信的な、何かそういったね、ものをするわけなんですけど、ちょっと待ってね。何かが変わってると思う、今日は。で、変わってたら、あ、これ変わってるって言ってくれれば、正解っていうわ。で、気づかない程度に変わってるんだったら、俺はもう泣く。結構頑張ったんだけど。結構頑張ったんだけど、気づかないんだったらもう泣く、僕は。気づいてほしい、ぜひ。こうして、どれだっけ？ IV カム、よし。で、IV カム出して。で 代行とかそういう話ではないけど、変わってるかなと思ったけど、ちょ待ってね、充電が全然終わってないから、待って。なんか今充電中だった、スマホが。なんで？ IV カムができんやん、こんなんやと。髪型変わってる、マジで。いや、正直何でもよかった、今日の配信。今からタイトル変えてもいいよ、正直。マジで何でもいい。テスト的な何かだから、正直マジで何でもいい。マジで何でもいいけど、まあ、プロセスがいいかって感じ。ちょっと待って、充電中が長すぎる、いくらなんでも。オーシャンウリー。よいしょ。三田さんってさ、10時間やってるんだよね。あれすごくない？俺もそんぐらいできるようになりたいね、いつか。いや、なんでもいいよ、とつまちでも正直なんでもいいんだけど。だってお前テレビ局じゃないの。ちょっと待ってね。なんか今画面が出せないんだよ、どうしても。積み上げたらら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 ら
方々どうなってんの結局。俺はあんまり詳しくないんだけど、結局炎上してた方々はどうなってたの、あの辺の昨日の雑談にで触れた数名の方々は結局どう。これさ、結局なんか配信のさ、あれが配信の設定をちゃんとあれにしよう。あれこれなんか遅れれてる、なんかさ、この前めっちゃ早かったのに今日なんかラグ12秒くらいある気がする。まあいいや、結局どうなられたんですか。アイカツさんは、アイカツさんはどうなられたんですか。小指なくなってた、めちゃくちゃけじめつけとるやん、命かけとるやん、プロセカ実況に。ガチか、俺もそのぐらいの意気込みでやんなきゃな。今日遅延ひどくね、マジで。そんな遅延ひどい、マジか。なんでなんだろう、なんか設定をいじり方がわかんない。ちょっと待って、いじれるかな設定。ちょっと待ってね、充電がね全然終わんないからちょっと待ってね。え、なんでこの充電できんの。あ、こっちの方が絶対いいわ。ちょっと待って、こうか。え、なんでこの充電できん。 iPod あれだぞ、 iPod じゃねえよ、 iPhone SE だぞ。腐っても余裕だろ。よいしょ、空き家しよう。やだ、空き家で何するの。じゃあ言って、空き家で何するか、じゃあ言ってよ。そしたらするわ、何か。ララリルルルルルルル、
今今まで寝ててさ、もうあれだった、天にも昇るぐらいのクソエロい夢見てて起きた。めっちゃエロかったよ。びっくりする、びくつくぐらいエロくてビビった。普通にバカエロい夢見てた。でなんかやばかったよ、もうね、エロさの次元がちげ、もうほんまに8人ぐらい同時にやってた。7人ぐらいかな。しかも全員あれだよ、ウクライナ系ロシア系の美人と。やばかった、クソエロい。よいしょ。まあ何でもいい、ね、本当に充電がされない。ちょっと待って、これ写真送るわみんなに。ちょ見てこれ、これを送る、これを、じゃ見てみんな一回ちょっと俺の画像を。ちょっとね、本当に見てて、見て。これこうするじゃん。よいしょ。今スマホで撮ったからちょっと待って。トゥルルトゥトゥルトゥトゥルヌー。これで、こうして、こうして、こうして、こうだろ。で、こう。こういう状態なの今。わかる？右がプロセガね。右がプロセガなんだけど、もう完全にこういう状態なの。わかる？ずっとこれ。この悲劇を分かってほしい。リーフレ、うるさい。ちょっと、今僕イライラしちゃってるから、大変なことになっちゃって。ちょっとごめんね。なんでこうなる？俺ずっとこれ待ってるんだけど。アイキャスマホ動かすと背景も壁紙みたいに動くの初めてした。はもう一回言って。アイキャスマホ動かすと背景も壁紙みたいに動くの初めて知った。え、動かないと思う、動かないと思う。嘘つかないでほしい。動かないと思う。どういう嘘？部屋明るくない？え、全然明るくないと思う。ただカシャってなった時に明るくなっただけだと思う、単純に。エロ用の iPhone、 エロ用の iPhone もう関係ないよ。俺さ、家から出ないせいでもうプライベート用のやつがエロ用になってるよ。もう関係ないもん、全部。マジで全部 YouTube のやつとかも全部エロ用とかないくなってる、 iPhone に。え、動くの本当に？え、ちょっとなんかそのシーン見して、動くシーンを。え、絶対嘘だと思ってる俺。動かしまくったら飛ぶわけ。何それ。え、絶対動かないと思う。ガチで、え、絶対動かないと思う。アーキャーはよはよって言われても、だからスマホがさ、できてねえんだろうが、お前バカ誰がよ。人の話を聞けちゃうと。クソ痛えわ、手が。なあ、手がクソ痛えわ。あ、初見です。あ、初見さんいらっしゃい。ゆっくりしていってね。ね、なんでこんなスマホ充電されんの？え、俺のじゃあさ、iPhone13 でやる？ iPhone13 で。iPhone13 でさ、今 IV カムダウンロードしてやった方が早くねっていう説ぐらいある、説ぐらいあるんだけど。IV カム。チャラチャチャチャチカチカチカーン。オープン。これなんか変なの出てこない。大丈夫？え？大丈夫これ。できてる？できてるこれ。本当にできてるこれ。ちょっとこれいらねえな、冷静に。いやこれ危ねえんだけど、普通にこのスマホでやんの、なんかいろいろと映っちゃいそう。なんか
なんでカシャって言うのさっきから。とんなよ勝手に。あ、なんか始まった。あ、やったー。おじゃまぷよが勝った。てかこれ何、これ、こうじゃね、しかもしかもこうじゃね、これ一生こいつ。あー、終わった、よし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 。でなんかね、こっちのスマホワンチャンね、放送事故起きちまうから、ちょっと待ってね。こっちのスマホじゃちょっとできない。あれ、ねえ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 、これってさ、もうもしかしてさ、うわっ、イベント終わっちゃった。俺さ、これ欲しかったのに、俺この人欲しかったのに。これなんだっけ、俺これも読んでないし、俺これ欲しかったのに、なんとかなんとかかんとかのこのアキトドラゴン、アキトドラゴン欲しかったのに俺。終わっちゃった。マロディ配信しようぜ、マロディ配信ね。ちょっとマロディ配信し、一旦。ダメっすか、マロディにしていい。よいしょ、ちょっと自分マロディ、マロっていいっすか。交換状で交換できるぜ。できません、9000しかないんで。マロリ、マロリますね、マロリます。すいません、タイトルとサムネを変えよう。ごめんなさいうるさい、本当に申し訳ない。ちょっとまあテスト的な配信だから、まあ何でもいいっていう、今日はやる。マロディーだとちょっとなんか、マロディー、まあいいや。でサムネを変えよう、サムネを。なんか BGM めっちゃかっこよくね、これ。 BGM かっこよすぎん？つながってます。あ、いいねいいね、つながってるつながってる。でこうして、ちょ、みんなさ、わかるかな、ちょ見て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 、みんなちょっと画面を見てほしいんだけどさ、これ見て、これなんか変わってることない？どう、なんか変わってることない？あれ落ちちゃった、アイブカム落ちちゃった。みんななんか変わってることない？画面が。あれ、なんかアイブカム落ちてるんだけど、なんで？もう一回再起動する。わかんねえかな、みんなには。さす、もうみんなこの情弱ぶりにはわかんねえかな。 IV カムがなんか全然発動してんだけど、なんで？さ、こういうこと？これを、あ、こうしなきゃいけなかった、もしかして。あ、わかったわかった、こうか。はい、こう？いけた？これでね。これなんかみんな気づくことない？気づくこと、何か気づかん？どう思った？この画面見て。思ってほしい、さすがに何かを。じゃないと努力が報われない、僕の。で、ランクマッチの背景になってるから、もういつもの紙っぽいのにして。ちょ、待って。よし、コメント見る。待って。こうして、はい。コメントがない。ん？あ、いやいやいや、そういうことじゃなくて、画質悪い。なんか他にない気づくこと。ちょっと待って、マロディ、あ、これか。ライブポイント引く、申し訳ない。髪は切ってないその女の子の細かい変化みたいなやついいから、ちょっとログインする。ちょっと待って、トゥンツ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 。え、気づかない、何にも。え、僕一生懸命頑張ってやったんだけどな、何も気づきません。ガチっすか？ゲイチス、ガチス、ガチョス、マジで。こんな頑張ったのに俺、こんな報われんことある？ IV カムの透かしがない。おお、いい線いってる、すごいいい線いってる。
さ、なんかおすすめの譜面ない？なんかマロディーマニアのみんなから聞きたいんだけど、おすすめの譜面。これランダム機能ないのか？なんか適当に腕鳴らし程度にまず最初やろうか。なんとですね、画質が。あ、待って、これでかいな。コメントがない、本当だ。コメントなくなってた。なんとですね、画質が 720p になりました。前回まで 540p だったんだけど。よくない？画質よくない？ほら。ほら、よくない？どう？画質。これクソ邪魔だな。これよくない？これさ、マロディーのスキンでやな。あ、違う、プロセカのスキンでやな。ほら、見やすいでしょ、譜面。どう？ほい。ててててててんと、これめっちゃ好き、この曲。え、よくない？てか、プロセカのスキンでやりたいんだけど、これどうやってやる？正直、この何スライドっていうか、チューニズム型のやつ、プロセカでしかやってないから、プロセカでやりたいんだけど。はい。え、なんかマロディのスキンあるよね。見やすいよね。いいよね。よくなったよね。で、だからこれでテスティファイ、ちょっと一回テスティファイのさ、テストもしてみない？テスティファイが絶望的に見えなかったじゃん、今まで。なんかそれのテストも見てみたい。テストファイもしてみたい、テストファイも。Hey, DJ。 おい、めっちゃいい譜面してる。なんか懐かしい、これ昔やったことあるわ。よくね？あ、マロマルチでもいいよ。何マロマルチって、俺やったことないんだけど、マロマルチ。スライドつまんなくね？ガチでスライドが一番面白いと思うんだけど。もっと黄色の面白いさ、使い方なかったんだろうね、これ。スライドでもいいのに、黄色最悪。うわ、めっちゃいい。画質めっちゃ良くない？そう、これをみんなに見せたかった。で、なんか課金したら、なんかバカ高かったんだけど、なんかあれができた。なんかアイブイカムのロゴもなんか勝手に消してくれた。俺は別に正直あっても良かったんだけど。それは別に、売名として。いいよ、丸マルチやる？じゃあマルチ。なんでマロディでマルチして何が楽しいの？俺やったことないんだけど、人生で一回もマルチ。4K と 6K しかやんない。え、なんで？なんか鍵盤楽しくなくない？楽しい？鍵盤。スライドのセンスによるけどね。いや、太鼓も何でもいい。え、ちょっとさ、とりあえずプロセカスキン買ってくるわ。いい、楽しい。ちょっと待って、プロセカのスキンを買いに行こう。なんかね、あるんですよ。プロセカスキンが。現在のスキン、これかな。オンライン。これなんかあるよね、プロセカスキンみたいなやつ。なんだっけ？なんかあった気がするけど。あ、あった、これか。プロセカスキン。これいいですか、入れて。スキンの価格は390ゴールです。ゴールドが足りません。え？今259ゴールだ。めちゃくちゃめんどくせえ。え、どうすればいいのこれ。 これどうすればいいの？ちょっと待って、部屋建てる。ちょっと待って、意味がわかんないけど、これ部屋建てたよ。はい、部屋作成。はい、じゃあ部屋の名前を入力して、テルフクでいいや。テルフク、部屋作成。はい。え、なにこれ、全然おもんなさそうなんだけど。ねえ、これ。 でもさ、画質いいからさ、見れるっしょ。課金しろ。え、課金できるんだったら課金していいよ、全然。え、課金できるなら全然していいですけど、え、どうやってやんのこれ。なんかいろいろとよくわからないです、僕は。なんでプロセカ協力やらないの？だって協力したくないわ、ごめん。何これ？何これ？これみんな、これ。本当にみんな、これ。ノラの人たちじゃなくて。なくてよ。これ、本当にみんな、これいいですか？準備完了で。この譜面を持ってません。譜面を選択。あ、オッケーオッケーオッケー。あ、じゃあ誰が一番うまいかっていうのできるってことで、オッケー。待って、誰が一番うまいか。え、じゃあさ、負けたらマジ全員あれしてよ。一生調子乗らんでよ、俺の目の前で。俺なんか、じゃあ適当に選ぶから、譜面。じゃあ適当に、
どれにしようかなで、天の神様の言う通りいきます。どれにしようかな、天の神様の言う通り、これ。あ、待って、これ普通に VK は著作権引っかかるから、これ。夜遊びはダメ、普通に。夜遊びはダメ。アニモスティはギリいけるけど、どうにしよっかな。ちょっと待って、なんか急に画面の読み込みめっちゃ遅くなってる。これどう？コープスサンズオーガン、オルガンス。俺これ曲好きだからこれでいくわ。いきます。いくよみんな。 早くして、俺しか、ね、俺しかあれしてないんだけど。え？俺しかやってないじゃん。これなんで？ちょっと待って、プロセカノって入れるとなんか、まあ、いっか。ポンポンポン。え、なんで俺しかさ、これやってないの？ダウンロードできない？どういうこと？あ、そういうこと。俺が譜面選んだのが悪いってこと？なんか。俺の、え、持ってない譜面できない？何そのゴミモード？これは？なんか一人で、しかも勝手に始まっちゃった。なんか勝手に始めちゃった。あれ？あ、消えたみんな。 なんかみんな消えた。もういいわ、一人でやるわ。なんかみんなとやるメリットが意味が分かんないから、一人でやるね、俺。だって意味わかんなくない？みんなとやる意味がわかんない。ほう。いや、俺なんかこれやってやるみたいな感じしてたけど、俺全く知らんよ、この譜面。ちょっと待ってね。ゴミ譜面すぎるけど、ちょっとあれしよう。デフォルトをこれチューニズム iPad にして。え、ね、これってさ、ゴールド貯めてさ、まず、ゴールド貯めて、これさ、バタフライとかこういうのやればいいんだよね。無限大なるねる。こういうのをやると、なんかできるようになるんだよね、確か。え、こういうのやるとできるようになるんだよね。え、だってみんなとやるメリットが全然わかんないんだけど、俺。みんなとやって、それゴールド貯まるんだったら俺やってもいいよ、別に。じゃあ、もう一回譜面作ってから、部屋作ってから入ってきて。もう、なんでこれみんなとやるメリットがよくわからんねんけど、俺は。魑魅魍魎とか。なんで？じゃあ、だからマルチやるメリットがわからんけど、まあいいや、もう、じゃあ入ってきて勝手に。お、これでいこう。アンドロギーナスよくない？アンドロギーナス。これいこう。トゥルトゥトゥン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 。リザルト画面すぐ閉じちゃうからゴールド送信されない。あ、そうなんだ。じゃあ、毎回ちょっと待った方がいいのね。了解しました。これで一番上手い人が優勝ね。お、始まった、勝手に。いきましょう。しかも、プロセカのあれと違って、なんかあれがない。なんか一人だけ遅れてる人とかいない。トゥントゥントゥン。あ、すごい、なんか、もう戻れなくなってる。一時停止ボタンで。ちなみに譜面全然知らん。アンドロギーナスよくない？これ。お、いいね。え、これさ、どうすんの？ これ音聞こえてる？ちなみに。音もうちょいでかい方がいい？まあいいか、別にどっちでも。お、ちなみに普通にスライド譜面そこそこうまいからな。気をつけろよ。指押しとか来ても何でもいけるよ。てか、めっちゃいい譜面じゃね、これ。待って、バカいい譜面じゃね。てか、俺何気マロディ一時期1年ぐらい前ガチってたから割と譜面持ってるぞ、いい譜面。え、これ結果発表見てみたらどういう感じなんだろう。めっちゃいい。てか 4K じゃん、これ普通に。うわ、めっちゃいい。めっちゃ譜面良くない？これ。でも俺さ、判定イージーでやってるから多分ミスりようがないっていう。これスライド限定？いや、スライド限定っていうか、スライド何限定って。別に何でも、 4K でも正直何でもいいけど。危ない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 。めっちゃ楽しいこれ。 何この譜面。こういう譜面一番好き、俺。いい譜面教えてあげた、俺が。その譜面やってみたいでしょう。いいよね、これ。俺マジマロディーマニアだったから、一時期本当に。マロディー音は合わないけど設定どうしよう。え、音合わなくても別によくない？もう譜面によって違うから、もうあんま無駄な気がする。なんか公式じゃないから、全体的に。危ね。え、これマスか、フルバージョンだ。
すいません、しょっぱなから4分ぐらいの曲選んでしまって。いや、いいね。やっぱスライドが一番楽しい。あと若干今日口が臭いね。そう、そこだけご用心。ちょっと俺ハンデでやってるわ。口が若干臭いけど、めっちゃいい。めっちゃガバガバだけど大丈夫これ判定。本当にこれイージー変えようか。楽しい。めっちゃいい。アップロードでデータダウンロード。あ、待って、譜面ってさ、そうじゃない？あのさ、譜面ってさ、なんかダウンロードできなかったっけ、どっかサイトから。待って、いちいちめっちゃオシャレじゃない譜面が。そう、実質2曲分になって、これ最大何分いけるんだろうね。11分ぐらいの曲とかでできたら俺普通になんか配信者殺しじゃない？飽きさせるっていう視聴者を。ニトロの曲で11分のやつがあるからね。ちなみにみんな知ってる？ニトロの曲でスティールコールユーみたいなやつあるんだけど、11分の曲。いいね。え、めっちゃいい譜面じゃん。好き。これ超好き。これめちゃくちゃ良くない？譜面。おい、前の部屋でほぼ一人で配信。え、マロディしてた？マジで？どういうこと？なんでマロディってそんなみんなでやるもんだったんだ。初めて知ったんだけど。指つりそう。大丈夫、俺指押し得意だから。大丈夫、僕最強だから。いいね。これなんか普通に難しさはなく普通に楽しいんだけど、アーケードでいう難易度8ぐらいの楽しさがある。まあ、創作面だし、初見でやるわけだからほぼだから、もうぶっちゃけこのぐらいでいい気がする。いいね、ほぼフルコン。楽しい。いいね。てかうまいな俺。多分今指押しじゃなくていけたんだろうな。楽しい。こういう譜面を待ってた俺は。すごい。え、これどうすんの？オフセットがってか。え、これ何？あ、すげえ。え、なんで俺こんな一番下なの？てか、なんでこんな差が開ける？こんなフルコンする人いる？うまくない？みんなうまくない？なんかなんかアイコンキモータンみたいなやつになっちゃったし最悪。え、何これ、すごい。え、ね、これさ、あれがしたいんだけど、俺スキンを変えたいんだけどさ、どうやってやる？スキン、なんか俺スキン変えたくない？よいしょ。あ、E判定の方がいいっすか？わかりました。え、ね、スキン変えたいんだけど、てか今の人たちさ、なんか一人ずつ変えない？いちいち。もう一回手拭くでやる。なんかさ、毎回さ、あれしたいんだよね俺は。あれ、服、部屋作成、準備完了、で譜面選択。あ、こういうことね。 OKOKOK。 なんかさ、あれをしたかったんだよね。イージー判定はあれなんだ。へえ。フリーフォールとかどう？フリーフォール。ゼックのやつね。あ、飛んで、まあまあいいか。どうしよっかな。なんかいいのある？めっちゃいいの持ってるよ、ちなみに。結構、え、結構いいの持ってない？譜面割とステーブル。譜面で遊べば、テーブル譜面ね。ウォーター行きましょう。お、全員いる。すげえ、みんないるじゃん。準備完了。これ毎回さ、毎回あれしなきゃいけないの？ウォーター行こう。イージー判定しか行ったことないなって、あれになってるから、ハードでクリアしよう。よし。なんかさ、こういうのうざいわ。タトゥタタティタジュニティタト。早くしてよ。プロセカ曲とか、プロセカの曲じゃないよこれ。ほら、テスティファンやるか。
4K のランカー俺大丈夫大丈夫、 4K のランカーだから。お、いいね、おい、なんかそのマロディー会話のランカー知らないんだけど。うわ、むず、判定これでミスるんだ俺。いいね、これでもスライドだから若干ゴミ譜面の予感もしなくもないけど。これしかも毎回勝手にメンバー切れてくるのありがたい。いいね、え、めっちゃ楽しいし、しかも、お、いい、こういうのいい。三田さんなんか創作譜面やんないかな、基本綺麗な三田さん目指してるから。だから僕はこういう路線でいこう、中国視聴者を引き連れていこう。待って、曲めっちゃかっこいい、こんなかっこよかったっけこの曲。え、ウォーターってこんな、これフィーロスだよね、こんなかっこよかったっけこの曲。よくね、この譜面も曲も。あ、これ全部やんなきゃいけない。これなんてアプリですか、これマロディだね、マロディ。これごめんね、プロセカとか言っておきながらチューニズムスキンでやってるの申し訳ない。いいね、ガチいい曲だし、ガチいい譜面なんだけど、こんなことある？これフィグロスだね、若干ボカロだからプロセカだと思わせておいて。良すぎ。お、こういう配置できるんだマロディって、こういう感じの、わかる？これセンスあるね、なかなか配置が。ちなみに iOS 有料だからね。そうだよ、なんか Android ってかこれ有料なのやばくない？ちなみに俺がバンダイだったら余裕で別に訴えていいけど。お、いいね、これさ、触った方がいいんだよね、こうやってここさ、タップトンってこうやってやった方がいいんだよね、スライドの視点って得点になるから。しかもまた2連続でフルバージョンだから、ちょっと申し訳ない、4分4分の多分感じだと思う。なんかマロディ2があるって話聞いたんだけど、あれ何？お、すげえすげえ。めっちゃいいこの譜面。あ、俺やったことある気がするこの譜面。待って、めっちゃいいこの譜面。こんないいことある？この譜面ガチか。さすが、すげえ。マロディ2おもんないらしい、マジで。マロディ V って言うんだ、めっちゃいい。え、しかも400円ぐらいする、マジで。今度は何のゲームのあれができるの、偽譜面ができるの。長えよ曲が。 4K のランカーはついてきてんのか俺に。でもこれ単純にさ、実力がそんな出ない気がするこの譜面、実力差が。マロディーよくね、これめっちゃ譜面おもろいんだけど。いいね、もうでもこういう配置苦手だわ。ほら絶対にゲシタルとかした途中で。よし、はい、前のテーブルが部屋だけ存在してる、申し訳ない、切っといて。え、バカ楽しいじゃん、どうしたこれ。これどう、みんなの記録は。俺ない、お、2位じゃん、この人が優勝。 4M
なんちゃらさ、この人、噂のランカーさんは、これさ、毎回毎回さ、部屋変えたいんだけど、あれを。じゃ、毎回毎回さ、これ、部屋変えない？これ、部屋変えない毎回、ダメ？お手、俺のサーバーに参加しよう。これはどういう状況、これ。俺のサーバー参加しようぜ。いいや、抜けよう。モテ遊ぼう。ね、これ部屋だけバカ作ろうぜ、これ。マロディのサーバーも重くさせよう、めちゃくちゃ。部屋だけめちゃくちゃ作ってやろう、俺。いいよ、無限に部屋作るわ。さっきから曲長い。なんか短い曲弾くか。ドリーミーアトラクション行こう、ドリーミーアトラクション。俺ばっかり、俺ばっかりいる。これ無限にマロディのサーバー重くさせるわ、俺。これ多分短いよね、さすがに。ちなみにドリーミーアトラクションのあれがないからね。あ、これもしかして譜面持ってないパターンじゃない、みんな。そういうこと？これもしかしてみんな譜面持ってないパターンだから。これさ、だって譜面だって変えらんないもん、なんか。譜面なんか変えらんないから、どうすればいい？どうせ、もうダメだ。もうダメだ。もう一個新しいの作ろう。もう無限にやるからね、俺ちなみに。え、全然いいよね。だってしゃあないやな。何しよっかな。アクシウムとかでもいいんだけど。お、ブルーコメット。ぶっちゃけなんでもいいんだけど、アーキアンの曲はストアにないっていう噂があるから、どうしよっかな。なんか有名どころの。なんかないかな。テスティファイ探してみる？テスティファイって、部屋に参加しちゃったんでね。なんか、その辺のやつあるか。一旦ね。なんかむずそうなやつ。カラミチーフォーチューンやろ、カラミチーフォーチューン。なんでもいい。なんかやったことないやつやろ。これやろ。これやろ。これでどう？カラミチーフォーチューン。あ、これダウンロードできるの？オッケーオッケーオッケー。またランカー、俺マジで。どれランカー？俺ランカーさっき勝った？じゃあ俺。もしかして俺ランカーに勝った？え、これマロディーのなんかさ、俺、めちゃくちゃ部屋勝手に作っちゃったらしいんだけど、あれ消す方法がよくわかんないけど、どうしよう。行こう。ちょ、早くして。この辺の方々、早押しよう。行きましょう。ドゥルルルルーン。あ、何？あ、この人が有名なんだ。へえ。今日遅延すごい。マジで申し訳ない。お、いい感じの難しそう。てか、この難しさか。スライド抜ける系のやつね。いいね。悪くない。俺こんぐらいじゃマジで倒せないよ俺は。お、いいね。しかも初見殺し的な何かもそういうのもない。4K でもいいな、正直。てかテスティファイってさ、あれなの？ストアにあんの？はいはい、タンタン、めっちゃいい。これスライドってでもさ、中間のさ判定あんのかな。よし、うまい。お、いいね。俺のこういうの好き。俺こういうの好き。こういうのめっちゃ好き。こういうなんか若干指押しとランダが混ざる系の。大したことないんじゃない、ランカーも。難しいこの曲。これ東方の曲ついてくる。全然原曲知らないけど。なんかいいランダ曲だね。ね、そうだね。めちゃくちゃ譜面いい。おい。まあこれ 4K じゃないから多分その人には勝てる気がする。さすがに。
てかマロディのランカーってどういうこと？他のゲーム極めればいいの？じゃその人に言ってあげて、他のゲーム極めないですか？こんなマロディがうまいっていう不名誉なことない？いや判定むずいねこれ。おい、うまうま、楽しいし、これどう？ほら1位じゃん俺。え、大したことなくない？何ランカーだっけ？ランカーかっこ笑い。あれ大丈夫？みんな譜面を変えましょう。めっちゃいい、しかも譜面がよし、いつもの119円。なんで120円じゃなくて119円なのかもよくわからない。なんかないかな、なんかでも意外とねやれそうな曲ありそうでない。しかもいい譜面ばっかだね割と。 4K やらせよう。いや 4K でもいいんだけど、え、なんでもいい、ぶっちゃけマジで何の譜面でもいい。でもなんかゴミ譜面が当たりそうで怖い、それが一番怖い。ゴミ譜面が当たりそうなのが怖いけど、あ、でもこの辺、あ、ティアマトとかどう？ティアマト、あ、ティアマトいいじゃん。ティアマトのハードどう？ティアマトハード、これいいんじゃない？え、これメンバー一緒？もしかしてなんか変われるといいけど。ティアマトいける？あ、いけるね、オッケー、いきましょう。ティアマトなんかかっこ悪い、界隈から戦う。え、でも勝ったもん。いや負けてたら申し訳ないけど勝ったもんだって俺。でも今日はね配信の画質が見やすいと思う多分。 4K しかやり方したらマジで。じゃあみんなやってないんだ 4K 以外。これちなみにゴミ譜面の予感があるけど大丈夫？やっぱねマロディーはねゴミ譜面がつきものだから仕方ない。でも大体ね俺ゴミ譜面ダウンロードしても消してるからね、多分いい譜面しか残ってないはずなんだけど。なんで太鼓そんなやらせたい？太鼓俺苦手だもん。いいね譜面いい、なかなか配置がもうこのここができるってことはもうなかなかいい。この人の感性はなかなかいい譜面の。待って、コメントが消えた。お、めっちゃいい譜面。まあ普通に気に入ったらなんか普通におのおのでダウンロードしてみて。てかめっちゃうまくない？俺さっきは判定も、え、判定もうまければ、え、俺結構、え、本当に俺これ初見だからね。初見っていうかほぼ初見だから、もう本当に知らないからこの譜面。え、すげえ、俺うまくね？みんなこの辺はやってくんのかな、さすがに。ここ好き、曲いいねやっぱ。はい、タンタンタン、めっちゃいい。あ、それあるね、マロディその抜け方あるわ。うわ、むず。あ、でもさ、そんなバカみたいな難易度してないのめっちゃありがたいわ、このティアマトのくせに。え、すげえ、これなんかありがたい。めっちゃ楽しいし、あ、でもいいね、なんかこういうプロセカっぽい認識なもん。懐かしい、この感じ懐かしい、ね、お、いいね、しかも抜けてない、うめえ。いや、これ正直うまくない？どう？こんぐらいみんなできんのかな。忘れてはいけないのは、私はそこそこ音ゲーが実はうまいっていうの、みんな忘れてはいけない。全体的にどう？俺スライドうまいよね。え、うまいよね。僕どうすかこれ、何位？ほらまた1位。いや、うまくない？ガチで。え、うまくない？え、これうぬぼれとかじゃなくて、うちの見てる視聴者が全員下手とかそういうのじゃなくて、うまくない？普通に。
いや、マジでマジで、本当に。ようやるわ、俺。すごいわ。自分でもよく思います。星空トラベルとかいい。もうしょうがない。トンデムアンダーズ行くか、ここは。一旦な。トンデムアンダーズ。どうして、どっち、これ、両方あるんだけど。どっちでもいいな。こっちか。27行きましょう。トンデムアンダーズ。4K 譜面行こう。4K 譜面も行っていいんだけど。じゃあ、一回、これだけやろう、一回。部屋変えて、あ、オッケー、部屋変えるわ。一旦これ、トンデムアンダーズだけやらせて、ちょっと譜面が気になる。トゲーマーは羨ましい称号、トゲそこそこうまい。結構うまくない？うぬぼれとかじゃなくて。確かにゴミ譜面の予感する。え、4K ってそんな、だって俺面白くないからやってないもん、4K。てか、なんか人集まんねえからいいや。え、じゃあ 4K ダウンロードしに行くわ、俺今から。何 4K、 なんかおすすめのやつある？てか、テスティファイググロ、テスティファイあるか。テスティフィ、あ、ある。29107、懐かしい、この感じ。29107ね。29107、ない、譜面が。テスティファイもいいや。でも、え、なんかおすすめある？でも俺別に 4K そんなやりたくないんだけど、俺好きじゃないから。あ、でも結構有名な曲いっぱいあるね。これはモビーモビーモビウスは、モビウス。19,585ダウンロードってめちゃくちゃ人気やん。こう、モビウスやろ。じゃあモビウス、ちょ、モビウスいかん。ちょ、モビウス、ちょ、テルフクさっきのどれだっけ。あれ、なくなってる。あれ、あった。あれ、テルフク、これか。これ参加してこれ曲変えらんないのも、曲変えらんないわ。じゃあ新しいの作ろう。で、新しいの作って、モビウス、モビウスやろ、モビウス。 ABCDFGHIJK、ここの辺、これか。いきましょう。安定版、これむずいんじゃない？もうわ、そういえばワッカ終わったわ。これそういえばワッカの曲だったわ。白飛び確認しよう。ね、どういうこと？白飛びしてる？別にしなくない？ああ、テスティファイのってことね。ちょ、やろう、みんな。これスコアでいいよね。これなんかいろいろモードあるけど。簡単これ。なんでそんな詳しいの、みんな、マロディ事情に。え、15簡単？ほんとだ、めっちゃ簡単だけど、これ一個一個がむずそう。じゃあ一個一個めっちゃ重くない？ほんとだ、めっちゃ簡単だ。え、何があれか相場が分かんないんだけど、相場が。何がいいの？何の難易度がいいの？俺的にいたら。25くらいがちょうどいい、マジで。全然知らなかった、その相場を。あと、スキンがダサい、これ。しかもなんか、オフセット若干ずれてそうな。これ俺が悪いんか。なんでモビウスで15が出てくるの、難易度。めっちゃ簡単じゃん、じゃあ。なるほど。テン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 、これ曲めっちゃ好きなんだよね。やっぱなんとなくこの辺からワッカの曲あれだったよね。もう刷新するんじゃないか説出てたけど、本当にしたね。いいね。最後の戦いめちゃくちゃ雑魚くる。大丈夫これ。 4K 中2スキンとかプロスカスキン。え、なんかさっきそれダウンロードしようとしたんだけど、なんかね、ゴールド足りないって言われて、俺課金しようと思ったんだけど課金の仕方も分かんないっていう。
いやマロディそこだよな。なんかスキンのゴールドはいらなくない？譜面は100歩ずつだってよくても、スキンのゴールドは本当にいらない気がする。おい、まあフルコンはしよう。さすがにほらここの ここがすげえ簡単だもん。こんなにこれさすがにフルコーンしない。これさすがにみんなフルコーンでしょ。うちの視聴者にこれフルコーンできん人はいらんよ。あ俺4位だわ。いやうまいっていうかこれさ、だって振りじゃない俺。いや 4K ってか、あこれでさ絞れん、4K これで確か絞れる気がする。キー譜面、あほら、あこれやろう。原画王像、原画王像これどう？みんな絶対、あほら俺やったことない、いいでしょこれやろう。これ原画王像、まあ、多分みんなどうやってやんのこれ。ああ先生お願いします。いなくなっちゃったいなくなっちゃったからもういいや、俺がやろう新しくあこれやる一旦。総書院の先生やるか一旦。これクソむずいけど大丈夫かな。しかもこれ異例の出来事なのが、総書院の先生なんとサビしかないです。ゴールドはどうやって増やすっけ。ゲームプレイなんか公式譜面をやればいいらしい。公式譜面をやればいいらしいんだけど俺は知らない。早くしてこの画面この画面あんまこの画面で待ちたくないから。ダウンロードできねえ。なんでこの人はできるん。プライベートでこの譜面持ってるってことね。この人はプライベートでその譜面持ってるらしい、ね、俺のねこれさどうやって消す。これなんか申し訳ないんだけどこれどうしよう。これなんかさこれさ勝手にめっちゃ増えちゃうんだけどこれどうしよう。まあ、いっか別に。あ音がなくなった。どうしようこれでいっか。なんかコメットの曲はなんかダウンロードできないらしくて、できないらしい。ホースフィグロスパワーって書いてある。はいはいしようみんな。これさできない人いたらさもうあれでよくない？もう頑張らんでもいいでもう抜けてよくない？これぶっちゃけこの辺の。ねこれ長いからさちょっとさ早くしてほしいんだけど。これさもう消すよ。ごめんね消します。消します。よし消してやろう。もうしょうがないから。おそういうことか。なんか別のあれになったわ。あ了解了解了解。フィグロス譜面ってことね。これスキンってどうやってフィグロス変えるんだろう。いいね、いい、これめちゃくちゃいい、楽しい。あヒグロスやりたくなってきた久しぶりに。これすごいよねプログラミング技術が。おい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 、こういう風にすればよかったってことか。はい、でもヒグロスってこんな感じだよね、もともと。フィグロスキンいいねね。こうか。てか懐かしい俺。フィグロスも何気に別に下手ではないけど上手くはなかった気がする。フィグロスは。いや曲知らないとこれできないじゃん。こういうことね。あかわいい。
ミクロススキン楽しい。これさ、作れる人いるんだ。これどうやって作ってんの、めっちゃめんどくさそうなんだけど。めっちゃ楽しい。これ画質悪いけど、はい、これ絶対来る。うお、大丈夫か、みんなついてこれるか俺に。4K ってでもこういうことだよね。 4K 譜面って大体これ、しかも良心設計、やりやすい指押し、5本指とか5本指とかじゃないから、すごいやりやすい。ちょっとあれだな、なかなかレギュレーション的に難しいねこれ。なるほどね、うまっ。え、これ待って、俺1位説ない。お、今のところ1位、てか5人しかやってない。え、そういうことよね、これ多分差が出るよねこういうとこで。待って、また抜けちゃったねえ。もうこれさ、やめよう、このさマルチやる意味あるこれ。なんかさ、 おすすめの譜面てかさ、ゴールド、あ、350溜まってる。待って、350溜まった、来た、ついに。あれ350じゃなかったっけ、あれプロセカスキンいくらだっけ。あ、390だった、できないよね。じゃあなんか公式譜面やってやるか。公式譜面なんかダウンロードして、ね、公式譜面ってどれの話。公式譜面ってどうやって調べる、ここから調べたらいける。公式譜面って空になる。あ、You are the miserable 21、簡単だな。でもなんか25ぐらいがいいんでしょ、しかも。いや簡単なんだよね、22とか。なんかいい譜面ないかな。いや俺このさ、コナミのこのゲームのスキン嫌いなんだよね、あのビートリフレクトみたいなやつ、あれ面白くない、あれね、すごく好きじゃない僕は。え、何しよう、なんかないかな。プナイプナイ体操なんかあれだしな、太鼓の達人やんないしな。少女レイは、少女レイ、まあ少女レイでもいいかな、ぶっちゃけ。マルチでリスナーに曲投げてもらえばいいの、ね、に、いいけど、なんか著作権で選びたいもん俺だって。いいよ、じゃあなんか適当にどっか入ろうかな。じゃあ、なんか勝手に入っちゃっていい、じゃあ俺なんかこれ中国人っぽいとこ入っちゃっていいかって。いやでもなんか嫌だわ、なんかしかも鍵かかってるし。なんで鍵、何これ鍵、鍵、これ行こう。ゲイ、あ、ゲイできない。あ、これいいじゃん、これ行こう。ラストスコア行くね、ラストスコア。この譜面持ってますよ、これダウンロードしようよ。お、いけた、やろう、このラストスコアみんなでやろう。俺しか準備してないから、ちょ、みんな、だってこの人が決め出しないの、やろうよラストスコア。なんでやんないのみんな、なんで。あ、チャイニーズだ、チャイニーズ、やろうよ。え、なんか俺が来た瞬間テルク来てみたいな、なかったっけ、テルク来て、はい、何これ、何これ、譜面選んで、譜面選んでから来て。じゃあ安定版、これ安定版でいいのかな。それ連打するコイン減る、マジで。うわあ、せっかく390万円なんだろうに。は、え、待って、ラストスコアはさすがにある、もうラストスコアあるし、しかも、え、何このゴミ仕様、え、ガチで、え、ほんまにつまらんやんこのゲームバカみたい本当にバカみたい本当に
え、クソ最悪なんだけど。バラライカでいいや、もうバラライカで。もうほんまに面白くない。バラライカでいいや。じゃあバラライカどこ、バラライカやろみんなで。しょうがないから。おもんなマジで。でバラライカ、もうマジで面白くない。ラストスコアもあとやし、一旦バラライカ、新バラライカ。あれバラライカ選べなくない、バラライカ、あれバラライカが選べない、バラライカ、あれ今ダウンロードしてない、バラライカ、バラライカ、バラライカ、はは、は、バラ、あれ、ねえ、あった。レイカンバラバレイカンバラライラカンカンモン、喉には止められないとのこと、とのちちゅんちゃんだ。これ地味にアニソンってことを忘れがちっていう。いいね。あ、これ本家の音源からそんなさ、なんかあれだったんだ、なんかあれみたいな、ホモみたいな声やってたんだね。ホホみたいな、フホフ、そんな感じなんだ。いいね。ゆらりゆらり触れている。ガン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 。懐かしいこの曲。なんか2007年ぐらいニコニコ動画でめっちゃ流行ってたイメージがある。いいね。モームス、モームスなの？この時代のモームス？これ知らないんだ今の人たち。マジか。危ない。めっちゃミスそう。うまっ。いやでも 4K なんか嫌だな俺。なんかスライドの方が好きだわ個人的に。はい、ドン。なんかスライドの方がなんかおしゃれで好き。譜面がウォー感があるから好き。なんだんだ、一旦なんていうゲームですか、秘密。これ全押しじゃないよ、俺全押ししてないよ、普通に分けてるよ指ちゃんと。これどう、3位。まあなんかみんな 4K4K や言うて生きてた割には別にそんなじゃねっていう説。これ待って、ラストスコアな、あもういいわ。でもさ、あのマルチやめます、あのだるいんで、普通にマルチだるいんでやめます。で総書院の先生やります。これ全押しいける、いけないんですよこれ実は。はい、これでやりたかったな、これね。これすごいよ、なかなか。この譜面でなんか全国1位取りたいな。曲が短いから何回でも詰めれる。ここ普通に実力が出むずい。曲なんですけど、これ全国今順位いくつなんだろう。あ見れないや。おもろいですね、いい譜面ですねこういうのもね。こするはする、あこするの苦手なんだよね個人的に。で今いくら貯まった、ちょっと貯めてきたら282になった。あこれ結構すぐ貯まるんだね、しかも貯めてこうどんどん。これさ公式譜面をだからやんないといけないってことか、つまり太鼓でもいいけど目をつぶってもフルコンできるような譜面は希少。普通に音ゲーだったらやってもいいけど、マロディーは別にやりたくないわそういうの。なんで一般人が作った譜面をそんなガチやらなかんのっていう感じになっちゃう。なんか曲なくね、いいの。なんか全然知らんっていうか全然あれなんだけど、求めてる感じの譜面がない。クライマックスとか19だもんね。19ってめっちゃ簡単だよね。さっき15であれだったからね。19って多分めっちゃ簡単だと思う。あれ
あ、ライオッツとかはライオッツ。ないし、不明。え、なんかマロディ思ってたより、みんながなんかマロディマロディ言う割に全然思んなくね、マロディ。すげえ申し訳ないんだけど。勝手に減るし。ドンファイもできんし。あ、お！いいですね、ドンファイ。やりましょう。ダウンロードしたらまたやるから持ってる譜面やった方がいい。俺持ってる譜面、基本的に俺ここからダウンロードしたこと人生で一回もないから、あれがないんだよね、公式譜面がないっていう。 Don't fight the music。 あれ、ドンファイがない、ここに。え、あ、かぶった譜面これだよね。いいね、ドンファイ。もうほぼプロセカの譜面よ。プロ、ほぼプロセカの曲これも。ドンファイってもう空欄開けたら多分プロセカしか出てこない。ちなみにあんま好きじゃない、今のところこの譜面。いいね、うまい。ほら、なんかもうちょっとこの辺凝ってほしいよね、スライドにするんだったら。譜面をなんか知らん曲ばっかじゃない、なんかもっとさ、なんかなんでそんな変なさ、なんかアニソン入れるのみたいな。音ゲーの曲なんだから、音ゲーのあれにしようよ。そろそろなんかプロセカの36欲しいよな、オリジナルで。ドンファイとエンペラーとあれしかないじゃん、コスモのやつしかないから。闇鍋来るんじゃない本当に。てかあれだよね、コラボ曲が一番難易度高いって本当に初切ない。いいね、ガルパっていつサービス終了するの。てかガルパの曲の方が好きだよ俺。ガルパの選曲の方がね、最近好きってことに判明した。あの曲はただボカロとか関係なく入り入れてるね、入りを。だからね、すごく好き、あの選曲。アニソンでも何でも入りの曲をとにかく入れるから、とてもね、いい。スキンの問題か知らないけど、なんかちょっと黄色のとこブサイクだったね今。火遊び入れなかった前回あるから。え、どういうこと、カメリアってこと。カメリアはだって、え、だからさ、趣旨がなんかみんなあれじゃない、なんかただの公募じゃないじゃん、プロセカの公募って。これからボカロ P になりそうな人を選ぶわけだから。じゃあカメリア選びましたっつも、どうせカメリアボカロ P にならんよ。ただプロセカに収録されて終わりなだけよ。趣旨に絶対沿わんよ。え、なに、なにこれ、なんか、なにこれ、なんか演出付きなんだけど。こんな豪華なんだこの譜面。すごっ、こんなことできるんだ今。なんだったんだ今の。今のいいね、なんかああいうの。すごー、なんだこれ。以上っていうのだねっていうのだね。みんなこれ知ってる、これ、武帝者。これさ、めちゃくちゃあの曲に似てるっていう、ネルフに。知らないよねみんな。武帝者やんない、武帝者。ちょ、なんか みんなちょっと待って、マロマルチしよう、マロマルチ。武帝者やんな、武帝者。これね、武帝者ね、めちゃくちゃネルフに似てるから、ちょっと聞いてあげてくれみんな、この曲を。すごくいいのこの譜面。あ、俺一人で始めちゃった、もう俺一人で始めちゃった。カット、カット、いいね。これさ、なんか譜面ダウンロードできない時ってさ、あれだよね多分、もうこの世に存在しないってことだよね。これさ、これさ、俺さ、二次配布できるよね。これ例えばさ、これさ、譜面共有するっつってさ、譜面二次配布できん俺。なんか、まあいいけど別に。なんかさ、あの、びっくりマークと、あの、ハテナでさ、ルとかレになるのあるあるじゃない？これ iPhone であるあるだと思う。Android の人わかんない。Android ってどうやって言ってんの？ Android って、
俺使ったことないから知らねえんだけどさ、アンドロイドってどうやって売ってんの、キーボード。あるキーボード、大丈夫、しめじとかある、アンドロイド。なんかフリックでパソコンみたいに打ってそう、アンドロイド。ごめん偏見。なんか若干この不気味な感じ好き。ソーシャルイノセンス二次配布し、いいよ別に、暇だしいいんだけど、いいのそれやって。いいね、こっからね曲がめちゃくちゃネルフに似てるからね。プロセカマルチ、あ、プロセカのマルチも別にいいよやっても。え、でも今さあれだったんだよね、あのライブボーナスが受け取れないから、イベントボーナスが、だからやる意味がないっていう、申し訳ない。だからイベントの時やりたいね。しまったな、もう少し早く始めればよかった。今日終わったんかなあれ。なんかめっちゃいい譜面じゃねえ、何げ。さすが俺が選んでるだけのことある。もうこっからね、もうめちゃくちゃネルフに似てるからみんな。これ大丈夫、これあのシューの狭間とかよりネルフな感じしん、これ。まあサイレントルームだからいいんだけど、別に明日までかと思ってた。おお、イベントやってないよ、全然キャラも受け取れてないし。サイレントルームだからいいの、もうこのネルフに似てるっていうのは。かっこいいよねネルフの著作権ネルフの著作権引っかかったら、これ結構サイレントルームさん良くないですよそれ。もしネルフの著作権に引っかかったんだとしたら面白いよね、逆に。同じじゃんっていう、似てるとかじゃなくてもう同じじゃんそれは。ラウルがいないグリムはあれね、アクゼリウスね、アクゼリウス。これ続編がなんか全然関係ないよ、ちなみに。すごーい、何この暇な譜面。持ち替えよう、危ないから。お、いいね、オーバーしてる若干。え、ニューロファンクって全部こんな感じなの、ドゥンドゥンカンドゥンドゥンカンみたいな。全部こんな感じだったらまあしょうがないんだけど、なんかさすがにネルフすぎる気がするんだけど。おいおい、危なっていう感じのね曲でした。すげえ、なかなかいっぱい持ってる。ナッツコの曲知らないでしょ、みんなやんないけど。みたいな、これ太鼓の達人のやつ知らないでしょみんな。あれめっちゃ好きなんだよね。ドリーミーアトラクションさっきできなかったけどやろう、久しぶりに。これびっくりマークないね、ドリーミーアトラクション。あ、設定が好きになるので、え、違う、あのさ、やろうとしたんだけどゴールドが足りないっていう、まさかの。何このクソ指押し譜面、めっちゃ指押しやん、めっちゃ楽しいし。いいね、こういうの好きよねやっぱ。危ない、スライドはやっぱこういうのがあるから。え、あのあれないよ、 4K ってさ、ソフラある？あるか、さすがに。こういう面白みはなくない？ 4K 画面映え？フォトジェニック要素的な、そういう譜面がないよね。こういうの好きなんだよ、フォトジェニック要素。いいね、めっちゃ指押しじゃん、楽しい。指押し、まマジで本当に俺 YouTube に指押し苦手な印象しかないんだけど、自分の中で。
いいね。めっちゃ楽しいよこれ。ちなみにこの譜面やってみれば分かるけど、ここのさ日のいつかの曲、ここちょっとなんか若干楽しいんだけど、なんかちょっと切ない感じ好きだわ、メロディーが。この曲マジ天才なんだよ、めっちゃ好きなんだよこの曲。ゴリ押ししてないよ、ちゃんとやってるよこういうの。ほらちゃんとやってるぞ俺。楽しい。おお、これ脳汁出るね、脳汁がブシャブシャブシャ。クソいいこういう譜面。えもももも、いいな。なんかテフクの好きな曲とかぶってた、いいじゃん一緒に。好きこれさ、俺これ一番好きなんだよ音ゲーの中で。俺音ゲーの中で一番好きなのこれなんだよね。グングニル、ガングニア、読み方よく分かんないけど俺これ一番好き。グラムの知らないこれ、グングニルめっちゃ好きこれ。グングニルねえかな公式譜面。グングニルないっすかね。てかガングニアスペル違う説ある。グ、ジ、グングニル合ってるよね。グング、あ、グング、グング、ガングニアね。オッケー、グングニアこうか。あ、あるじゃん。あ、え、36あんじゃん。28とか待って、この辺やろう、やろうこの辺。28やってみよう、グングニル、おもろそう。行きましょう。 4K アナザー28、これ絶対楽しい。グングニュエインヘリアの、え、マジでエインヘリアの、これ余裕でこっちの方が好き。エモさの違いがやばい、エモさに全振りしちゃってるこの曲。あ、こういう感じなんだ28。よかった35やんなくて。え、めっちゃむずくないこれ。これの次元で戦ってんだみんな。え、むず。いやだってもう指がさ、つうか認識な、ちょっとスピード速くしよう、スピード速くしよう。こんぐらいの方が絶対やりやすい。うちね、ニデラパワーが強いね。やっぱニデラの曲だからかっこいいっていうのがある。だからさ、なんか美しさがなくない 4K 譜面って。わかる、なんかスライドの方が美しくない、配置が変わんねえわ。しかもできなさとか、え、ガチで全然できない。これみんなできるんだこれ、すごっ。いや、めっちゃむずいけど、なんかできそう。なんかさ、検証になりそう。なんかさ、すごいさ、あの指じゃなくてさ、なんか腕が痛いやると全然できないしさ。なんか、いや、これさ、あれだわ、ちょっと俺個人的にやっぱスライドの方が好きだわ。ここ好き、曲良くない。いや、これ全音ゲーで一番かっこいい、マジで。曲がそう、手首というか、いいね。今のちょっと若干休憩あんの好きだわ、いいね。え、これ俺、これみんなできんの本当に。これなんか20後半が楽しいとか、なんか生きっとるやつおるけど、本当にできるのこれ。すごい。
スキン変えただけで 4K 神ゲーになる。え、何にスキンにすればいいの。 80% しかいけなかった。よし、むずさすがにできんわこれは。順位いくらよ俺。県外だわ。これでいくら貯まった？222。あれなんか減ってね。またそれ25難しかった。え、これやっぱさ 4K 俺好きじゃないわ。やっぱスライド一番いいわ。スライドアーキアスキンある。マジでアーキアスキンだけちょっとやって最後やって終わるか。アーキアスキン見して。アーキア本当にアーキアの 4K のスキンってこと。アーキアの操作面ができるわけじゃなくて、アーキアのないけど、え、ないよね。ないけど別にないんだけど。プロセカの方が良くない？しかもアーキアないよね。うん、ない。すいません、嘘をつかないでもらっていいですか。全然ないっす。申し訳ないですけど全然ないっす。ゼロコインで交換できるリズムマスターってやつおすすめ。ゼロコインで交換できるリズムマスター。お、これてかゼロコインとか設定できるんだったら全部ゼロコインにしてよ。え、結構妥当なこと言ってない？え、ちょっとえ、どこリズムマスターは。リズムマスターはどこ。なんかリズムマスターないんだけど。リズムマスターもう一個ダウンロードする？もう一回。はい。え、何これ。なんかダウンロードされてねえわ結局。ダンタカダンタカタンタタンタンタカタンタラランララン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 。あ、ウェブからしかダウンロードできない。そうなんだ。じゃあ今度やっとこうかな。なんか DM かなんかに貼っといてくれると、メールとかに貼っといてくれるとやるかも。意外と少ないね曲が、やれる曲が。あ、スキンやっとできた。あ、そう、めっちゃ時間かかってたんだ。なるほど、あ、了解了解了解。やるわ。あ、しかも2つある。あ、これつけてこう両方。いいね、両方つけてこう。しかもで、なんかこの辺やるか。 4K これさ、ガラス、あの、あれでいけるんだよね。これ 4K キーにして BBKKBKK とかやる。あ、でもそんなにいいかこれ。はい、ちょ、早い早い、ちょっと待って。早いから一旦ちょっとあれして、こんぐらいでいいかな。いいね。あ、すげえ、なんかなんかすげえ言い方悪いけど、なんかうぞうむぞうのその辺の音ゲーにありそうな感じになったね。何これ、すげえ 4K。 はい、これでもなんかスキンやっぱ前の方がいいかも。なんかどうせチャッチになったらなんか変なこだわりない方がいいかも。はい、楽しいこれ。おい、タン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 。タイトルがないのが気になる。どういうこと。どっから見たことあるよね。ごめん、全く見たことないけど。はい、てか見づらくないこれ。楽しい、チューニズムの丸パクリの譜面。いいね。あ、右上のキャラが手拭いで汗叩いた。マジで本当だ。まあ俺はこんぐらい可愛いからいいんだけど、あのみんなはそんな可愛くないから。なんか、あ、すげえ、本当にこんな感じになってるわ今ちょうど。俺すげえ連動してる、俺の右のキャラと。え、すげえこれ。え、すげえ、めっちゃ可愛いじゃん、プチキャラ。こういうの
こういうの好き俺。パーフェクトの位置邪魔くない？ね、なんかそうだよね。かわいい。あ、これす、これすげえいいじゃん。で、口、なんかバカみたいにさ、口開けるじゃん、これしかも。こうやって。これ。へえ、すごい。おもろ。で、お金は増えてないと。相変わらず。何気にバラライカがいい譜面だったっていう思い出がある。今日は少ねー曲が。まあなんかね、自分個人的に俺ぶっちゃけみんな多分マロディ始めたの最近だと思うんだけど、俺めっちゃ昔めっちゃいいの持ってたから譜面割とね、逆におすすめしてあげたいぐらい。うん、カラコあるしね。カラコもいいや。カラコで最後終わって、カラコで終わればもうしょうがないから。お手並み、あ、ちょっとプロセカ好きにしよう。じゃあ、あの、あれしよう、チューニズムにしよう。カラコやって終わろう。カラコ最後おお。あ、1コンボなことは絶対にないから、ミス絶対に、今1コンボなことは絶対にない。てか早っ。え、待って、1コンボこれだって2コンボは絶対あるよね。2コンボは、え、絶対2コンボあらず。ちょっと待って、俺絶対これは諦めない。いや、おかしい。いや、2コンボは絶対にある、これ。いや、ないのか。2コンボは絶対あるね、多分。あ、いけた、やっといけた。そう、そこだけね、ちょっといけないと気持ちが悪いよね。後々気持ち悪くなるもんね。あの時こうだったらってなるもんね、あの時。よし。ああいう取れる配信してないの何？うわー、なんか嫌この譜面。めちゃくちゃ本家っぽくて嫌なんかこれ。めちゃくちゃ嫌これ、なんか嫌だ。なんか悪夢が蘇る俺。あれじゃん完全に。もうこんなねえ、もう、しかもなんか何気に謎にミスるし、ここなんでここミスるの、なんでここ抜けるの。いや、すげえ嫌だこれ。悪夢が蘇る。え、でも再現度すごいね。まさか3本意味になったりする？全然ならんかった。ここは良心設計だった。いいね、おー、いいね、うおー。あのギザギザがどうなるか気になる。マロディってなんかソフランあるとさ、譜面ずれる気がするんだけど、ずれないねこれ。まあでも楽しくはない、別に。めっちゃ抜けるし。すげえ、なんかすげえ今の、あれ抜けなかったのすげえ。最後の方なんかゴリ押しで、もうあの何、もう見栄えだけ重視したせいで取れない配置してんのかと思ったら取れたね、意外と。いや絶対これ無理。いや、このさ、黄色とさこの通常タップ重なってると俺絶対巻き込むから嫌なんだけど。いや、ちょっとこれ特別版って書いてあるけど、何がどう特別か全然わからんわ。 BPM ずらさないとソフランできない。あ、そうなんだ。たるそう、めんどくさそう。へえ、いい譜面いっぱいあったね、意外と。まあそういった、今日は画質が良くなったよっていうテストで、最後にテスティファイのあれができるのかっていうテストをしよう。ここからよ、本編。テストファイをしましょう、最後に。
今のところどう？今のところ良くない？黄色無視でいい？あ、マジで？でも無視してもなんか巻き込むんだよな俺。これさ、これ良くない？ここさ、曲良くない？ここ、ここでビヨンドにするの好き。こうやって分かる？ちょっと言いたいこと分かります？ここの曲ね、こうやって曲変えるの俺好き。ハマる。これやります。ちょ、普通に純粋にやってみよう。テスティファイをこれどう？見える？見えなかったら言って。ラグがあるから、ラグがあるからどうか分かんないけど、めっちゃハーキャって神ゲーだね。マロディやった後にやるとやりにくいけど、今はちょっと慣れてないから。よくない？どう？見える？これ PV できるかな？フューチャー。見える？マジで？読める？読めるぞ。マジで？よかった。テスティファイ配信する前にこれやれて、テスト。マジで見える？俺もちょっとアーカイブ見返していい？後で。ガチか。めっちゃ嬉しいわ。カメラ変えた。ちょっと。いや、課金した。マジか。嬉しい。お世辞とかじゃなくて本当に見える。やだ、めっちゃ嬉しい。 6K になっても見えるかな、ちゃんと。いや、これ抜けるな、すげえ。見える？本当にフルコン、てか AP できるかな。これめっちゃ難しい、めっちゃ難しくない？これなんか普通に10プラスの中でもなかなかカラコぐらいむずい気がする。いや、カラコではないか、さすがにブチギレぐらいむずい気がする。カラコはよりは簡単だけど、さすがに次やるとしたらテスティファイから多分。いや、でもどうだろう、アイグレの方が可能性ありそう。いや、めっちゃ嬉しい。そのテスティファイが見えるようになったっていうのが一番嬉しい。おい、いい曲。やっぱ俺アーキアの方が好きだわ、マロディより。さすが、楽しい。アーキア今度配信しようっと。めっちゃ楽しいやこれ、ガチで。よし、テスティファイ見えるようになって嬉しい。僕はありがとう、みんなありがとう。僕は嬉しい。え、薄くなったってどういうこと？薄くなったけど見えるってどういうこと？え、薄くなったってどういうこと？いや、リングプレイはやんない。え、薄くなったってマジ？何これ。めっちゃ口くせえからさ、早く風呂入ってんだけど。マロディの方が好きだって嫌なんだけど、俺も嫌なんだけど。よし、いや、これで心置きなくこれからね配信の方できるんで、今日はテスト配信という感じでちょろっとやってみたんですけど、すいませんね、明日からやろうかなと思います、ちゃんとした本格的な。で、あとなんだっけ、あ、もうさ、テスティファイ初見やったの1ヶ月前なんだ、早いね。なんか、あと、なんだっけ、1個言いたいことあって、
なんか別の何かしらゲームやりたいなと思ってたんだけど、何しようかなと思ってたんだけど、マイクラでいいですか。結局マイクラがやろうかなって今一番思ってるんですけど、でも参加型できなさそうっていう、めんどくさくて、だからちょっと微妙っていう感じですかね。一応考えてるのはマイクラなんですけど、他になんかいいのあったら、とりあえず次回アーキアの何かしらの PM するので、絶対に PM するんでよろしくお願いします。さよなら。明日マロマロ、あ、じゃあもうマロマロチャイシーするわ明日。オッケー。今日と全く同じことするね。よし、終わります。さよなら、バイバイ。